今日のテーマは、いつもとちょっと違って、歴史の課題というよりも、時事の課題になりますけれども、ロシアのウクライナ作戦は正当な戦争であろうか、というふうに、題を、決めました。チャットにも、テキストをお送りしました。今日の、目的は、本来、3つにあります。いわゆる最近2月から、そのウクライナでの戦争が始まってから、いろんな多くの報道が、あちこちへ出回って、あと、いろんなこと、気持ちなどは、感情などは煽られて、理解することは難しいことがいっぱいあるでしょう。で、その中に、一応今日は私は全然、後で、ちょっと触れたいと思いますけれども、全然、ウクライナの専門家でも何でもなくて、今日は一応本来ならば、記者がやるべきことをちょっと今日、やってみようと思います。つまり、歴史に照らして、知識、理性に照らして、冷静にある出来事に対してどういうふうに分析していけばよいか、情報を整理したらよいか、で、整理した上に、どういうふうに、意見を、いわゆるふさわしい意見っていうか、あるいはまともな意見、考えられた、根拠のあっての意見を持つために、どうすればよいか、ちょっと、そういうような試しをやっていきたいと思います。つまり本日の目的はウクライナについて話していきますけれども、それ以前にどういうふうに、いろんな情報が、それだけ、基本的に報道、メディアで多くの情報が、飛んでくる中に、どういうふうにそれを整理して、分析して、選んでみて、したらよいかというようなことをちょっと、具体的に、このウクライナにという具体的な課題を通じて示していきたいと思います。で、同時に、戦争の話になりますので、やはり、というか、古典的な政治学の戦争論に照らして、今回の戦争に当てはまってみて、どういうようなことが出てくるか、ちょっと見ていきたいと思います。で、今日の質問、いろんな、というか、いろんなことができると思いますけれども、今日一つの質問に絞って、その質問に答えてみたいと思います。つまり、ロシアのウクライナ作戦は正当な戦争であるかどうかということ、という質問にちょっと答えてみたいと思います。まず、これは共有できるかどうか、ちょっとわかりませんけれども、一つお見せしたい、数秒の映画なんですけれども、これはご存知であるかどうかわかりませんが、一つのものをちょっとお見せしたいと思います。簡単に、これか。見えてますかね。ちょっと、あとリンクを送りますけれども、一応、これを、見せておきたいと思います。見えたかどうかわかりませんけれども、一応チャットにてリンクをお送りします。テキストの中にもありますけれども、
一応、よく見えなかった方のために何を見せたかというと、一応、ロシア軍がパリを、空爆する、動画でした。かなり、現実的に見えてて、もう実際、パリが空爆されるかのように、というふうに見えてはいます。もちろん、偽りの、映画なんですけれども、動画なんですけれども、その動画は、どこから出てきたか、ウクライナの政府が作った動画で、いわゆるその募金するために、寄付を、もらうために、いわゆるそれを、フランスへ送って、で、私たちを応援しなければ、次は戦争がパリに来る、フランスに来るといったような、恐怖を煽って、募金するような、プロパガンダの動画ですけど、で、そう一つ、まず話に入る前に、やっぱり冷静にこの出来事について分析するために、ひとまず、イメージや動画や一般的な報道を、排除すべきだと思います。なぜかというと、そういったような動画、写真、何でもいいんだけれども、出てきて、結局中身はよくわからないまま、気持ちを煽って、理性の働き、冷静に考えるために、難しくするような動画だと思われます。戦争は、戦争でプロパガンダがあるという前提もありますけれども、そういったようなことから、まず一歩、距離を置いて、そういうような、いわゆる気持ちに、迫ってくるような、動画や、動画や写真などに対して警戒、する必要が、しましょうというようなところです。あと、私はなぜこの課題について話そうかと思ったというと、二つの理由というか、そのきっかけがありました。実は日本の制度でいうと、大学部の2年生の時、ある歴史の、先生の授業があって、コンクールを準備するためのテストプレパラトワの時でしたけれども、で、その先生は非常に偉い先生でしたけれども、2009年の話なんですが、2時間の間に、ウクライナの歴史についての授業がありました。それは全然、いわゆる試験の課題として、入ってなかったし、全然、ある意味で以外の、授業だったんですけれども、先生はウクライナが大好きで、毎年、クリミアなどに行ったりしていた、方で、それは2009年の話なんですけれども、で、かなり、印象に残った、授業で、授業の最後に、その先生は、結論というか、一つの個人的な結論を出しました。それは非常に、稀なことだったというか、大学部の先生で、歴史家で、いつも事実だけを並べて、ほぼ自分の意見を述べなかったような方だったんだけれども、それだけについて一つの判断を下って、彼女に、によると、ヨーロッパの将来はウクライナにおいて決まるというふうに、その授業を結びました。で、もちろん先月、ウクライナでの、話題になったときに、それは思い浮かんで、で、学部生の地政学などの授業なども、ありました。あと、もう一つ、それは理由ではないんですけども、逆に私は個人として、ウクライナともロシアとも無縁であって、
2019年のいわゆるそのウクライナでの革命の時、全然ニュースなども見ていなかったし、ある意味でその外から見た立場というような、ところも逆に、生かせるのではないかというようなところもあります。それはさておいて、ちょっとあと具体的に、今日の課題に入っていきます。繰り返しになりますけれども、今日の目的は次の質問に、答えることにあります。ロシアのウクライナ作戦は正当な戦争でしょうか。まず、それは良い、きっかけになりますので、正当な戦争は何であるかをちょっと、紹介したいと思います。画面共有しましょうか。一応テキストはチャットで、載せておきました。すみません。そうか、これですね。はい。古典的に言うと、正当な戦争は何であるかというと、セイト・マサクィナスが整理した、理論を要約してちょっと、紹介します。つまり正当な戦争になるために、3つの要件を満たす必要があるということになります。1つ目は、戦争を始める宣言する、人は正当なる、権力者、権威者、君主、指導者、何でもいいですけれども、主権のある、共同体、主権国家、近代期主権国家なんですけれども、基本的に、いわゆるある完全な共同体の、正当な権威者が、戦争宣言することは一つの要件となります。裏を返せば、いわゆる個人的な、恣意的な戦争の禁止を意味して、あるいは仇討ちのような、いわゆる共通税の守る、公の、国家のような存在だけが、その戦争を始めることができるというようなことにもなります。それは一つ目の要件ですね。二つ目の要件は、戦争には正当な理由、正当な目的が、あることという要件です。つまり、古典的に言うと、正義の問題を解決するためだけであるというような意味です。ここの正義はいわゆる近代的な意味での抽象的な正義ではなくて、具体的に、古典的な正義の定義は簡単に言うと、各人に返すべき恩あるいは罰を返すというような単純な意味であって、つまり例えば親は親として子供に対して、果たすべき義務、それぞれの人々の間に果たすべき義務というようなところもあるかもしれませんけれども、で、もちろん実際、不正なこともいっぱいあって、つまり例えば、給料をもらっているのによく働いてないというか、自分の業務を果たしてないとか、何でもいいんですけれども、で、時々国の間にもそういったような不正があって、で、基本的に古典的な正当な戦争という意味は、このような具体的な正義に関わる問題を解決するために、あることは要件でした。何でも、ありますけれども、例えば国として条約を結んだのにそれを破るとか、国によってある、倒壊を解消したのに、例えば、昔は、国と国の、国王と国王
その国王と王妃が、婚姻を結んである、東海はその現地の観光で解消されて、でも結局、向こう側譲ってくれないとか、いろいろありますけれども、一応そういったような、正当な理由というのは、具体的な不正を正すためというようなところです。それは2つ目の要件。3つ目の要件は、intention droite というんですけども、フランス語で、まっすぐな意向、まっすぐな意図で、戦争を、進めていくということです。つまり、正当な権力者が決めても、正当な理由があっても、まだそれで、正当な戦争になるわけではなくて、つまりその正当な理由に沿った、やり方や、目的を持って、それを、解決するためにだけ戦争をするという、要件もあります。そしてその3つの要件が、満たされたら、古典的に正当な戦争だと判断できます。もちろん、あと具体的な、それは理論上のあれで、あと具体的な場合の時に当てはまってみたら、どういうふうになるか、考える、もちろん分析する必要があります。で、この3つ目の要件は結局一番、ある意味で、決めづらい、要件になりますけれども、古典的に言っても、実はその、この3つ目の要件の4つの、さらなる要件で区別することがあります。具体的に言うと、まずその戦争、その最終的な手段として戦争を、始めたことも必要な要件となります。これはつまり、あらゆる他のすべての手段を尽くした結果、その不正を正すことができなかった場合のみ、戦争という最終的な手段を使うことが、正当であるというような意味です。あと2つ目は、現実的に冷静に予測できる範囲で、戦争によって得られる善が、戦争によって被る悪より多いこと。つまり、ご存知のように、戦争が始まると、殺し合いや、弊害などが生じるので、戦争をすることによって、共通善、あるいはそのみんなのための、得られる善の方が勝るというような要件があります。そして3つ目の、3つ目の要件の中の4つの準要件の3つ目は、戦争するための手段は問題を解決するためにふさわしく適切であること。つまり、戦争は正義の問題だったから、具体的な不正を基本的に正すというような意味で、それに沿った形で戦争をやるということです。つまり、例えば、基本的に、現代で言うと、国益に関わりますけれども、どれほど正当な理由があっても、どれほど最終的な手段だったとしても、いわゆる正当な理由のために、例えば市民を殺してしまったら、いわゆる計画的に、あるいは積極的に、これは、適切ではなくて、ふさわしくなくて、正当な戦争でなくなります。あるいは、また、例えば核兵器の問題なんですけれども、それほど弊害力のある武器なので、これを実際、戦場で使うと、それに沿った、正当な理由が、ないと、神学者たちが普通に、言ってます。そして4つ目の重要件は、戦争を開始した時点で、あるいはいわゆる戦争を宣言する前に、その戦争を勝てる
勝利率ですか、その戦争を勝つ可能性が高いことも一つの要件です。つまり、ある意味で強くなければならない、というか、その戦争をすることにあたって、やはりその弊害などが生じるから、早くもその戦争を片付けて、かつ、必要があります。そして、その正当な戦争になるために、その戦争を始める前に、このような、勝利できる見込みが十分にあるというような要件があります。もちろん、いわゆるその権力者が予測できないものが途中で生じて、それによって、正当な戦争は正当な戦争でなくなるわけではないんですけれども、でも一応その戦争を開始する前にそういったような要件があります。そう、要約すると、古典的な戦争論、正当戦争論において、この3つの要件を満たすのなら正当な戦争だと判断できるというふうに、13世紀のセイト・マサクナスから、整理されました。その正当な戦争という考え方は、もう、サイ・アゴスティヌスから存在し続けましたけれども、そして異教の世界でも、ちょっと違う中身になりますけれども、そういったような正当な戦争もという観念も存在したんですけれども、13世紀からかなりセイト・マサクナスはそれを整理して、今のような形で要約できますけれども、で、そういったような正当な戦争論に基づいて、近代以降の戦争法ができたわけですね。今の国際法の中の、いわゆるその戦争法ですか、どういうふうに具体的に戦争をすればよいかとか、そういったようなものは、この正当戦争論に由来してて、その、一応まだ存続してはいるはずです。それは別として、まずその今日の質問は繰り返しになりますけれども、ウクライナの戦争での戦争は正当な戦争であるかどうかという質問ですから、まずその正当な戦争は何であるかということを今紹介しました。あと2つ目は、まず具体的に質問に、答える前に、まずそのウクライナなどその背景について述べる必要があります。特に今の22世紀のメディアでは、あまり分析しないまま、いろんな、かなり質の異なる情報が、紹介されてばかりいるから、大体の方々はあまり、その歴史背景、どういったような事情、状況、原子の状況などはよくわからないままいろんなことが言われると思いますので、まず、そこから出発したいと思います。まず、地政学からちょっと始めたいと思います。私はその学部の時に地政学のかなり偉い先生の授業を受けていて、今これから話す数点は皆の常識だったわけです。で、だからなんか2月ちょっといろんな報道を見て、あれ、というふうに全然その話は出てこないなと思って不思議に思いました。まずその基礎的な地政学ということで、クリミア半島の重要性をちょっと、紹介したいと思います。紹介したいというか、その指摘したいと思います。18世紀から、クリミアはずっとロシアの土地下に置かれました。支配下ですね。ロシアの帝国の支配下でした。あとロシアの外交史を見ても、一貫性あって、クリミアは、最後の、防衛戦ですか、生命線だったわけですね。クリミアを一度も譲ったことはありませんでした、18世紀から。
で、外交としても、外交の歴史を見ても、これは、ロシアの外交において、いわゆるその帝国時代もソ連時代ももちろん、現代も変わらないなんですけれども、長い歴史を通じて、クリミアこそは、一切、譲らないとして、クリミア本当に誰か手を、出すのなら、戦争の原因になり得るようなことは、地政学で言うと、常識です。なぜなら、いわゆるその19世紀のいわゆるグレートゲーム、などとも関連していますけれども、ロシアにとっての海へのアクセスです。そしてクリミア半島の中のセバストポリは、ロシア海軍の、重要な拠点です。そして、獣人として、いわゆるそこに住んでいる人々は、もうその18世紀から、みんなロシア人で、ロシアの一つの地方であり続けたわけです。一応、ソ連時代の間、1954年の時、いわゆるそのソ連の指導者、すみません、日本語でフルシチョフ、なんかフランス語でクルシチェフというんですから、あれですけど、いわゆるそのウクライナ、ソビエトに、クリミア半島を移しました。そう、行政管轄以降なんですけれども、それはなぜかというと、19世紀のいわゆるそのクリミア戦争があって、それを記念するためにそういうような移動がありました。で、92年、ソ連崩壊の後に、クリミアは独立共和制として、独立しました。しかしながら、1995年、ウクライナは、クリミア半島を占領して、ウクライナ国家と併合しました。で、2014年になって、マイダンなどの革命に伴って、改めて、ロシアがそれを取り戻しました。今、ロシアの土地化です。ウクライナはそれを、認めていなくて、国連などもそれを認めていなくて、今は現地完全に、現地の人々の同意に基づいて、ロシアの一つの地方になりました。それからもう一つ重要な、いわゆるその地政学でいうともう一つ重要なことがありまして、クリミアと、それは別に。あともう一つは、いわゆるそのソ連崩壊の時、あるいはそのソ連崩壊の直前、ドイツの再統一ですね、西側、その西部と東部を改めて一緒にさせる、ドイツを改めて統一、するときに、当時のソ連の指導者ゴルバチェフと、西洋の国々との間に、特に NATO ですね、北大西洋条約機構、これから、内藤というんですけれども、内藤との間にいろんな交渉があって、で、ゴルバチェフは、そのドイツの再統一を認めたんですけども、その引き換えに東へ、内藤は拡張しないようにというふうに、西の国々が、誓ったわけです。そしてそのすぐ後に、ソ連が崩壊して、いわゆるその今のロシア連邦国になりました。これは地政学、クリミアの重要性、それから内藤の東へ行かない、約束。
あと、ウクライナについてちょっとご紹介したいと思います。そう、どういったような国なのか、どういうような歴史があるのか、そう、細かくあまり深入りできませんけれども、一応、重要な点だけをちょっと、示したいと思います。まず、その、ウクライナという名前という、という言葉の意味なんですけれども、そう、国名の意味なんですけれども、国境の意味です。境ですね。そう、マーシュ。つまり、違う国の間の境という意味です。そう、ウクライナという国名の名前は境です。なぜ境という意味なのか、であるかというと、歴史の中にいつもいくつかの文明の間、あるいは帝国の間の境だったわけです。境だった割に、いつもその中から帝国と帝国の間の国境がちょっと移動したりしました。古代だったら、古代からの話なんですけれども、やはり、まずその、南のメソポタミア文明、それからその後、ギリシャ、ローマ、帝国と北との境目だったし、そしてあと、ヨーロッパとアジアの境目としてもありまして、ローマ古代末期のすべての、万人侵略は大体ウクライナから来たわけですね。というか、ウクライナを通じて、フン族、モンゴ人、を取って、ヨーロッ西へ、来ました。そこにステップがありますから、ちょうどやはり、アジアとヨーロッパをつながらせる地域でもあります。あと、次回が下って、一応その近代期になってから、ロシア帝国とポーランド帝国の境目でした。で、一応ここに見てるかどうかわかりませんけれども、一応そのキエフからオデッサ、大体そのオデッサまで線を引いたら、東部はいつもロシアの統治下にあって、西は、大ポーランド帝国、あるいはハンガリー、オーストリア帝国なども入ったりしました。そう、ウクライナの、キエフからオデッサというような、大体に言うと、大雑把に言うと、という線を引いたら、東部はいつもロシアの統治下であって、西部は、キャトリックであって、つまり、そうですね、だったり、あるいはポーランド、西の、基本的にポーランドなんですけれども、ポーランド、リトアニア帝国があったんですけれども、そこに属していました。それから、もう一つ非常に重要なのは、スラブ系、つまりロシアの前身、ロシアという国の前身を成した、歴史はキエフにありました。つまりキエフで、10世紀の時、ヴラディミールという、王が洗礼を受けてカトリックになりました。それは、いわゆるその、フランスにとってのクロービス王のような存在であって、つまり、キリスト教の国としてのロシアの始まりはキエフでした。で、キエフの王朝はあと、モスクワへ移動したんですけれども、で、いわゆるその、ロシアの皇帝たちは、そのキエフの王朝を継承したという形で、王朝の権威を継承した形で現代に至りますけれども、キエフは、その意味で、ロシア、そのスラブ系の国々の中に非常に歴史の深い、場所です。そして、ある意味でその国として生まれた場所でもあります、ロシアにとって。
それからもう一つ重要なものは、もうちょっとそれは20世紀、20世紀の話になりますけれども、ウクライナという国家は、独立国家としても、20世紀に入るまで存在しなかったわけです。そう、非常に最近の国家であって、いわゆるそのロシアでの革命の後に、ボルシェビク、つまり共産主義者たちが人造的に作った、ソビエトであったんですけれども、ですぐソ連の支配下に置かれて、ソ連の崩壊までそういうふうに続きました。ソ連から、というかその共産党員からいろんな、迫害、いろんなひどいことがありましたけれども、数百万人の人々が死んだような、あと第二次世界大戦の時、ドイツから、大体そのロシアとドイツの間の、戦争の戦場は、ウクライナでは多かったわけです。です。で、初めて、独立国家になったのは1992年、だったわけです。だから、今ではそれもあまりそれほど、あまり指摘されてないというか、強調されてないんですけれども、特に2014年のあの革命から、マイダン革命と言われたものから、かなり、政府が、国家が、ナショナリズム的な政策を続いています。ただし、非常に革命的な、革命的な、ナショナリズムというようなことで、フランス革命と、フランス革命のナショナリズムと、黒人です。非常に似てます。つまり、あと、もう一つちょっと言い忘れたのですけれども、ウクライナの、言語は大体みんなロシア語ができていて、東の部の人々はロシアが母語であるなんですけれども、つまり、ロシア人なんですけれども、東の部は母語でもないが、一応共通語として昔からロシア語になってて、宗教で言うと、西側、西部はカトリック、つまり、16世紀の時に、カトリックに戻った、そもそもその12、3世紀あたり、いろんな教会の中に、その現地の教会の中に分離があって、カトリックのままになったか、いわゆるその分離教会になったか、で、西側がカトリックのままになって、東部は、いわゆるその聖公教会でも分離教会になったんですけれども、あともう一つのは、それであと、一応背景としてそれで終わりますけれども、もう一つの地図があります。これも、それはちょっと、古い、7ページなんですけど、ちょっと古い地図なんですけど、一応、母語としてロシア語がある、ロシア語ができるというような地図なんですけども、先ほどの話を、ちょっとかなり、見えていると思います。この地図を覚えてください。後の今の、戦争作戦などの地図を見て重ねてみたら、なかなか、理解しやすいと思います。ウクライナについてそれにとどめましょう。あともう一つ、今の戦争を理解するために歴史背景として非常に重要なのは、やはり、ドネツクとルハンシスキの実施地方、つまり、ドンバスの問題ですね。ドンバスは、一番、東にある2つの地方、自治地方からなっています。そこはほぼ 100% ロシア人であって、19世紀から革命産業に伴って
かなり発展した場所でもあります。なぜかというと、石炭があって、石炭があったからであって、あと、アゾフ海のアクセスもあるから、そういうようなところもありました。で、2014年の時、一応、そのドンバス内戦がありました。というか、その中央政権が、中央政権が反ロシア的な政策を積極的に実施することになって、その結果、そのドンバスの2つの地方は一気しました。一気しました。具体的に、その迫害、中央政権からの弾劾というのは、ロシア語を公表語として廃止して、そして、母語のロシア人に対していろんな侮辱的政策を行って、そして、あと、ナチのグループなども、具体的に、迫害があったのに、政府はそれ目つぶって何もしなかったとか、そういうようなことがあって、息がありました。そのすぐ中央政権が軍を送って、それを制圧しようとしたんですけれども、本来ならば、すぐ、制圧できたはずなんですけれども、ただしそうはいかなくて、なぜかというと、結局その、内戦になりますね。ロシア人同士のような戦争であったから、結局ウクライナ軍の中のいろんな部隊、兵士たちが、ドンバス側に移って、武器などを渡して、結局、そのままで、状況が固定されて、2014年の末と2015年の2月、中央政権とドンバスの間に条約が結ばれました。ミンスク1とミンスク2と呼ばれている条約なんですけれども、2015年の2月のミンスク2の条約は結ばれて、それを保証するために、第三者の国が入ってきました。中央政権側の条約実施を保証するために、フランスとドイツが入りました。そしてドンバス側の条約の実施を保証するために、ロシアが入りました。そしてさらに同じ2015年2月の時、国連の安全保障理事会がこの条約を、決議して承認して、正式に、それを認めました。この意味でロシアとフランスは2つの意味でその条約の実施にあたって責任がありました。条約の当事者の保証国としても、そして、国連の、安全保障理事会の、構成員としても。あと、問題です。2015年以降、こういうような停戦があって条約が結ばれたのに、何の展開がありませんでした。一応、その、後でちょっとこれを見せましょうか。面白いですかな。この辺りで結局その、戦線が固定されてしまって、ここにドネツクがありますけれども、ウクライナ中央政権とドンバスからドネツクは非常に近くて、結論から言うと、その15年から実施されてない、ウクライナ中央政権が条約を全く実施してないどころか、逆に引き続き断片的にドンバスを爆撃し続けました。このような状態は8年以上続いて、このままだったわけです。
あと、最後に、一応、背景として、あともう一つあったのは、それは後でも紹介しますけども、2021年から、NATO と、EU へのウクライナの、入会は非常に具体的になってて、緊迫感も、高めりました。そしてそのウクライナの武装化、そのウクライナ軍の強化も行われて、ウクライナへの武器などが増えてきたわけです。その2、3年前から。例えば数字を出すと、2016年のウクライナ軍は、14万兵いましたけども、21年の時点で24万兵に増えたんですけれども、すみません。そして、ウクライナの人口も一応それも面白いですから、ソ連崩壊の時、92年の時、5200万人がいましたけれども、現在は4300万人へ減りました。いろんな移民がいて、なぜかというと、ウクライナの政府は非常に、それは全ての政権そうだったわけですけれども、大体東の国々で、深刻な問題ではありますけれども、ウクライナはそのうちの、一番、深刻であると専門家たちが言われていますけれども、いつもその賄賂の問題が非常に蔓延しているところもあります。今まで一応いくつかの、歴史事実の確認をしてみたわけです。これから具体的にもう質問に答えていきたいと思います。そうするために、つまりちょっと1時間の超えそうなんですけれども、ちょっと、やらせてください。やっぱり、方法として、じっくりとやる必要があると思いますので、まずさて、2月24日をもって、ロシアが始めた戦争は正当な戦争であるかどうかという質問にちょっと答えてみたいと思います。そうするために、初めに紹介した正当な戦争の要件を一つずつ取り上げていて、で、その要件を満たすかどうかをちょっと見ていきたいと思います。第一の要件は、思い出しましょう。いわゆるその、正当な権利者は戦争を決定した、正当な権利者がその戦争を宣言したというような要件。プーチンが戦争を宣言して、正当な権利であることは、誰も否定しないでしょう。それは一番確認しやすい要件であります。第2の要件として正当な理由があった。これはもう一番重要な、要件確認です。さて、ありましたでしょうか。まず一つ目は、そのロシアによるウクライナの戦争は、やはりどう見ても侵略戦争ではないと、判断するしかないと思います。なぜかというと、その次のいくつかの事実をちょっと紹介します。まず、その2021年3月の時、ウクライナ大統領が政令を決定して、この政令というのは、クリミア半島の奪還のために、計画して、それを法的な措置を設けました。それに向けて、軍事整備を進めるようになりました。去年の3月あたり。そしてそれ以降から、ウクライナ軍は国内で、東へ移動し始めて、特にドンバスの、境、ドンバスの近くにウクライナ軍が集中してきました。ウクライナ軍の動きは去年から結構ありました。そして、ウクライナ軍の大部分はドンバスの国境というか、その境に集中するようになったと。
それから、もう一つは、それは、今の戦争の、直接な原因になりますけれども、2月18日の時、ドンバスへのウクライナ軍からの爆撃が確認されて、そして、大規模の爆撃だったということが、正式にその欧州安全保障協力機構によって確認されます。この今の機構はいわゆるそのミンスク条約を結ぶためのを結ぶために受け皿というかその場として、役割を持った、国際機構です。一応、ロシアが保守国としてあったので、NATO という機構を使うことはないとして、より中立的なこの欧州安全保障協力機構は受け皿となりました。で、その2015年以降、この機構が、いわゆるそのミンスクの条約の実施について、観測者として確認する義務があります。で、この中に2月18日をもって公式、そのサイトを確認できますので、ぜひご参照ください。2月18日をもって、その中立したこの機構は、ドンバスへのウクライナ軍からの、爆撃が大規模になりました。で、それは直接、つまり、これは、ドンバスへのウクライナ軍からの侵略を、の前哨として、ロシアから受け止めました。で、あと、そのロシア当局の報道なんですけれども、1月下旬から、ロシアの情報部ですか、スパイじゃないんですけども、その情報部は、ウクライナ軍の民族浄化というような恐れがあるというような、情報も上がったんですね。つまり直接な原因として、もう1年前からウクライナ軍はドンバスに集中してて、で、2月18日からドンバスに対して、爆撃を始めて、作戦を始めるかどうかのところに、ロシアが、戦争、宣言しました。なぜ、まずその侵略戦争ではなくて、そのウクライナ軍の動きに対する反応であります。あともう一つは、それは正当であったかどうかという問題なんですけれども、いわゆるそのロシアは保守国としてドンバスを守る義務があって、で、それは一つの理由です。あともう一つ、それはドンバス、つまりドンバスの直接の防衛、正当防衛の国だと言えます。あともう一つ、間接な正当防衛としても、受け止めることができます。なぜかというと、そのクリミア半島へのウクライナ政権からの脅迫は具体的になって、そして法的な措置も設けられて、そして、もう中央政権が明らかにこれを奪還するようなことは、昔から言い続けますけれども、去年からもかなり具体的なものになって、そしてその上に、この上に、これは最初の地政学の話につながりますけれども、NATOにウクライナが入ってしまったら、もうロシアは手を出せなくなるわけです。なぜかというと、NATOに入った途端、もしも戦争の状態になったら、その NATO のすべての加盟の国が戦争に入る義務があります。つまり、もしもウクライナが NATO に入ってから、例えばクリミアを奪還したら、ロシアが何か戦争宣言した場合、もう第三世界戦争になるということです。今のうちにロシアが手を出さなければ、数年後、もうクリミアを諦めるか、世界戦争のような恐れが
かなり具体的にあるわけです。こういうような背景をわからないと、やはりあと物事は難しくなります。あともう一つ重要なのは、今の作戦は計画されてはなかったわけです。もちろん、ロシア軍の中にいろんな可能性を考えて、あちこち参謀部ですか、参謀部がいろんな作戦をあらかじめ予測して、計画を作ったりしますけれども、だから、プーチンが戦争を決定したときに、軍人たちがこの計画があるということで、開始したんですけども、でもそもそもその決定は、計画的ではなかったと思われます。なぜなら、それを示す5つの出来事が、1月の時点で、ロシアが合衆国、そうアメリカ、合衆国の、国債を、かなりの量で買い占めて、去年の1月に比べて5倍ほど買って、で、作戦の直前になっても、そのアメリカをはじめて他の、ヨーロッパの国々にあった、金銭、金、を、ロシアに戻さなかったわけですね。普通なら戦争を始めるときに、敵あるいはその敵対するような国にある自分の資産や金を戻すわけですね。なぜかというと、あと、それは、統括、いわゆるその固定、実際そういうようなことが起きたんですね。すべてのアメリカやフランスなどにあったロシアが保有している資産などはすべては、いわゆるその、統結ですか、その、で使えなくなったわけですけど、もし計画的な戦争だったら、事前にそういったような資産を自国に戻すのは常識ですが、この場合そうはしなかったのも、やはりその2月のドンバスへの迫害に対する反応だったということも示します。あと、具体的に、以上は、戦争理由の背景と、戦争開始の直接の原因でしたけれども、プーチンは、戦争を宣言したとき、具体的に戦争の目的を3つに挙げました。それを、特定して、戦争の目的はこうだと言いました。1はウクライナの非武装化。2つ目はウクライナの非ナチ化。そして3つ目はウクライナの中立化。それだけであって、他の目的は述べられなくて、それ以下でもなくて、この3つのものです。この戦争目的は正当でしょうか？現実に照らして、適切、正当であるか、ちょっと、分析してみましょう。まず、ウクライナの非武装化。先ほどの、いろんな出来事を紹介しましたけれども、ウクライナの中央政権は、ミンスクの条約を、に何度も違反し続けて、ウクライナ軍を強化して、で、クリミアの奪還を明らかにしながら、そして、長い歴史に対して、クリミアというのは、ロシアの外交上、譲れない、防衛線であるという認識があったというようなことは、結局、その将来のために、ドンバスの安全という意味でも、ウクライナは非武装化しない限り、今、一時的に落ち着いても、あとはまだ、ウクライナの中央政権が改めて何かを暴れ出す恐れがあるというふうに、判断しても、問題、過去の出来事に対して常識だと思うでしょう。だから、この非武装化という、目的は、自国の防衛という意味でも、ドンバスの安全という意味でも、そして長期の平和を保つためにも、
的説の目的であると思われます。つまり、非武装化というのは結局、ウクライナ軍の兵力を減らして、そしてそれぞれの機会などを減らすというような。あと2つ目は、ウクライナの非ナチ化。そのナチは、いわゆるそのヒトラーのナチという意味ですけれども、いわゆるその社会国家主義者、そうウクライナの非ナチ化。私もこれを初めて見たときに、これはソ連の時代から引き継がれたプロパガンダなと、いわゆるその第二次世界戦争の時に、いわゆるその、ボルシェビキなどに対して、ナチスに加担したウクライナ人が、有名であったし、で、そこで、第二次世界戦争の戦場になったので、いろんなそういったような記憶が、残って、で、ソ連がそれをプロパガンダとしても利用し続けてきたわけですけども、今はこれじゃないかなと思ってて、いわゆるまさに戦争を正当化するためのプロパガンダのように最初に見えたんですけども、しかしながら実はそれは、間違った理解でした。ちょっと、掘り下がって、見ていけば、やはり、ウクライナにおけるナチの問題は、深刻です。なぜかというと、まず、そのもうナチとしてそういわゆるその SS の部隊の継承者であると明らかに収集しながら、そういうようなナチの人々が、兵士たちが実際にウクライナにあります。アゾフ部隊、パディセクトー部隊など、有名になったんですけれども、数千人、数万人の、ネオナチ、そのナチ部隊などがあります。それ以外にいろんな、ナショナリズム的な、いわゆる俗に言う右翼のようなものもありますけれども、そういったような右翼は、革命のナショナリズムというか、全然その歴史のない、まとまった国としての、ウクライナは存在しないから、結局そのロシアを否定する形で、ウクライナの存在を肯定するような、時々、なりがちなんですけど、それだけだったらいいんですけれども、なぜ、問題、いわゆるそのナチは他の国でもあると言われるかもしれませんけれども、問題は、そこではなくて、問題は、この、ナチ部隊などは正式に国家によって公認されています。利用されているというところです。つまり、スイスの専門家、ジャック・ボデによると、現在の、アメリカ軍の中に、2、3%ぐらいの兵士は、そのナチです。その厳密に言うナチです。抗議でいうナショナリストの兵士は4割ぐらいあると言われています。で、さらにそこだけでは問題じゃなくて、そのナチの人々は、もう完全にアメリカ軍の一部となっていて、そしてそれだけではなくて、異界性、参謀部までそのナチの人々がいるわけですね。つまり、国家、軍の非常に高いレベルまでナチが公認されているとして、24年の時、いわゆるその国会などにもちょっと政府にもいましたけど、今はもういなくなったんですけども、でも一応そういったような強い影響力を持つ、で、公認されているところは問題ですね。つまり中央政権がそれを公認するわけですね。いわゆるその、そこが非ナチ化の目的は、正当であると見るのは自然だと思います。なぜかというと、そういったようなナチ部隊などこそが極端であって、停戦、過激など、過激の的な戦争を煽って、
まあ、その昔からやっぱりいろんな問題を引き起こします。それは、中央政権は、最善それを目をつぶって、最悪それを、利用して支えるわけですね。だから、将来のためにこういったような、ナチなどの組織、ナチ系の組織の影響力を、なくす必要があるとロシアが判断しました。そして3つ目の、戦争目的は、ウクライナの中立化。それは、具体的に NATO に入らないことであって、ウクライナは境目、国境というようなことで、国境のままになって、国境は中立でなければならないというようなことも、昔、つまりロシアへの、はい、それも、防いではないでしょう。あと、ゴルバチェフに訳された、約束を守るためにも正当な理由になるでしょう。あとちょっと指摘しておきたいのは、もうその目的、プーチンが述べた戦争の目的はこの3つだけであって、絶対に、いわゆるその占領、あるいはそのウクライナの独立国家としての存在などは、一切に触れるようなことは述べられなかったわけですね。あくまでもこの3つであって、ウクライナの独立を保って、主権国家としての存在を保ったりするような。で、第2の要件は、今見たように、やっぱりどう見たって、小さい逆においても、ドンバスから見ても、ウクライナ国内の問題を見ても、もういろんな不正があった中に、その正当な理由であると、常識的に判断できると思います。問題はその3つ目の要件ですね。これは一番難しいですね。正当な理由があったとしても、正当な戦争になるわけではないから、その4つの準要件をちょっと見ておきましょう。まずこの戦争は最終的な手段としての戦争だったかどうかということですね。先ほどの、ちょっと流れを紹介したんですけれども、やっぱり本来ならば、ドンバスなどの安全、そしてミンスクの条約などに対する違反は2015年から継続的にずっと続くわけですね。8年以上待って、結局作戦になったというようなところがあります。そしてその間にプーチンは、ロシア当局が全ての外交的な手段を尽くして何度も、フランス、ウクライナ中央政権に直接、あと保守国のドイツとフランスに働きかけて、そしてフランスとドイツは中央政権に働きかけてもらおうとしてましたけれども、結局、無駄で、逆にマクロンの大統領の責任が大きいですけれども、きれい言葉を言いながら、結局、何の、解決しようとする動きを見せなくて、逆に、さらに、NATO へ、EU へ、ウクライナを、入りせようというような動きになりました。どう見たって、戦争以外にも、手段は、その問題を解決するために手段はなかったと思います。特に、ちょっとそれを覚えていただきたいと思いますけれども、ドンバスに対するウクライナ軍による作戦が、始まる直前だったわけですね。で、どうしても、もしアメリカ軍が先に作戦を始めるのなら、ロシアがそれに対して何かをどうせせざるを得なかったわけですけれども、でもより、不利な状況で戦争をして、で、国際の、いわゆる国際からの、罰金じゃないんですけど、いろんな制裁などは同じように行われたので、それはそれですけど、
そう、最終的な手段として、それはその要件は満たされるでしょう。あと2つ目の要件は、いわゆるその戦争によって得られる善は戦争によって被る悪より多いかどうかということなんですけれども、まあ、それも決めがたいところもありますけれども、その要件は満たされるだろうと思わせる、ちょっといくつかの事実を紹介したいと思います。まず、結局、今見えてるかどうかわかりませんけど、ちょっと見せてる地図がありますけど、それは26日のロシア当局が発信したいわゆる状況です。オレンジ色は、ロシア軍がコントロールする地域であって、ご覧のように、結局、ロシアの作戦は、西へ行かないことにして、つまり歴史に深く下ろしている昔からの憎しみや対立を煽らないためにそこへ行かないで、一応ロシア同人、結局ロシア同人の問題になりますけれども、ドンバスを中心に、それにとどまります。で、一応その現地の人々が、ロシアを、そのロシアを固定している現地の人々が圧倒的に多い場所でから来たわけですね。で、重要なのはここなんですけれども、ここにウクライナ軍の大部分が出所しているわけですね。だから、北から、南から、ドンバスから、いわゆるなんていうんだっけ、ウクライナ軍を囲もうとして、で、もう一つ重要なのは、そこでもう8年前からずっと要塞化し続けたので、かなりそこでの防衛が強いわけです。アメリカ軍の守りが、守勢が強いです。あとは、いわゆるその弊害など、今まで、手に入れる情報に限ったら、ロシア軍が軍事的な目的に絞って作戦を展開して、都会での作戦を極力避けることにして、結局、マリウポリは主になりますけれども、それはまた別の問題ですけれども、それは作戦をなるべく避けることにして、で、そろそろ、いわゆる小麦をまく時期になりますけれども、中央にも入らないことにして、いわゆる畑などを触れないことにしています。あと、27年のロシア軍当局の発表に照らすと、1ヶ月で、戦死者、戦場で死んだ兵士は、ロシア軍側1500人、ウクライナ軍側1万5000人ぐらいとなってて、このような、作戦の規模にして、少ないわけです。そうですね。あとは、質問があるかもしれませんが、とりあえず、3つ目の要件なんですけれども、その戦争をすることにあたって、その問題を解決するためにふさわしく適切な、手段が選ばれたでしょうかということで、いわゆるその武器とか兵力など、それも満たされる要件だと思います。なぜかというと、ロシア全軍の50%ぐらいだけは、そのウクライナ作戦になります。いわゆるその全体戦ではなくて、ロシア軍の一部だけが、そのウクライナ作戦を行ったわけですね。あと、国益などはもちろん使わない平常域武器だけを使って、あと最近、戦略自体も先ほど紹介したように、戦争の目的を果たすためにあるのは、かなり地図を見るだけでも明らかなんですけど、つまりロシア軍にとって早くそれを片付けたいのなら、すべてを空襲して、空爆して、
キエフを取って、傀儡の政府を置いて、それでもう初日で片付けますね。すごいというか、その不思議、というか、印象に残るのは、例えばキエフの政府を、の代わりに、傀儡の政府を今まで、置くこともしなかったわけで、それはかなり、いわゆるその誘惑というか、本来ならば指導者としてやりたくなるような事情なのに、それをあえてプーチンはしないのはかなり、面白いです。で、最後の要件は、勝利率が高かったかどうか。もちろん、ロシア軍は圧倒的にウクライナ軍より強いから、勝利は決定なんですけれども、あと、もちろん一つだけの問題は、もしもそれで第三世界大戦に展開した場合、それをしながら開戦したのなら、戦争でなくなりますけれども、第三世界戦争になるかどうか、私は全然わかりませんけれども、戦争を開始する前に、西の国々はこれほど、徹底戦的な、イデオロギー的な、戦争をやろうというような勢いになるので、予測しづらかったと思われます。これで、ちょっと、一旦終わって、質疑応答に移したいと思います。結論として、一応方法として、正当戦争は何であるか、ちょっと、要約、改めて紹介して、あと、歴史や外交史や、今回につながった背景についてちょっと紹介して、そして最後に、正当な戦争であるかどうか判断するために、それぞれの要件が満たされるかどうか、ちょっと試みて紹介したかったと思います。重要なのは、私の意見は何でもいいんですけれども、つまりその方法論です。つまり、それぞれの事実がある中に、情報がある中に、そういうふうに整理して分析した結果、それぞれ皆さんは自分なりに判断して、自分なりに判断していただいて、意見を持てるのがいいと思います。もちろん、時事なので、すべての情報を得られるわけではないが、本来ならば、あともう一つ私は今日出張したかったというか、のは、その本物の記者は今日行ったような、分析をやるべきだと思います。結論は何であるかを別にして、とりあえずその冷静に事情を見て、誰も完璧ではないから、正しい結論になるとは限らないかもしれないけれども、一応冷静に、現実を見て、劇場や感情などを避けて、で、歴史や、健全な哲学あるいは政治学に基づいた分析を行った結果、何かの判断を示すような、結論を示すようなのは本来ならば、いわゆるその、評論家ですか、記者の仕事ではないかと思います。いわゆるそのそういうようなところを示したかったと思います。ご清聴ありがとうございます。